だから生まれた時ってね、0歳の時って自分が個別に一人の人間なんて分かってないんだよ。お母さんと繋がってる、一体化してると思ってるのね。でも1歳ぐらいになるとお母さんと自分は別のもんだって分かってくるのね。そうすると何をするかっていうと、赤ちゃんお母さんのやること全部吸い込むんだよ。ガーって生きていく知恵みたいのを取り入れるためか分かんないけど、全部インストールしていくの、お母さんのやってること。お母さんの精神状態があるとそういうのもインストールされちゃうよね。お母さんの癖とか全部やる。笑い顔とか喋り方とかも。だからお母さんの喋り方見てさ、口を見てさ、喋り方学んでいくんだからさ、文法じゃないんだからさ。で結局その精神状態になってるのも、今の思考パターンとかも自分は悪くないんだよ。吸い込んじゃってるから子供の時に親かもしれないし、もしかしたらだから親的な存在ね。だからね、親に育てられてないかもしれないでしょ。